カイ君です。いえ、はい。わあ。今日はですね、ちょっとある場所に行こうと思います。僕もちょっと行くの久しぶりなんですけど、2年ぶりぐらいなんですけど、とある思い出が詰まった場所ですので、はい、まあちょっとね、皆さんも、ご存知の方ももしかしたらいらっしゃるかもしれないということで、そこで、まあ、撮影許可がなんと出たので行ってこようと思います。見えるかな？若干見えてるな。あそこにあるんですよ。はい、あそこに行きたいと思います。うん、まあ、熊見ながらね。クマさんがいい。かわいい。めっちゃクマ見てる。めっちゃクマ見てるけど、クマも見に来たんだね。ほら、すげえ見に来たよ。ほら。行こうか。こっちこっち。これより先には入れませんってことなんで、はい、一般のお客様は行けません。行くよ。おいで。ぴょん。よっ。華麗に飛び越えていく。で、この柵の外なんですよ。はい。登らんでいい、登らんで、開けてあげるから。今開けてあげるから、待って。登らんでっちゅうね。かっこいいね。あ、でもちょっと見えちゃったな、今。見えてますね。はい、あそこに行きます。いやー、やべ、超久しぶりだな。懐かしい。まあ、僕はそんな何度も来てるわけじゃないんですけど。っていうか、すごいな、やっぱり。草がこんなに伸び、めちゃめちゃ伸びてるな、草が。えらごっちゃ、えらごっちゃ。いきますよ、カイ君。前見て。そう。ドン。はい。パン君の森です。志村動物園でね、志村園長とパン君がロケをしていたパン君の森が、ここです。もう2年ぐらい使ってないんじゃないかな。あん中どうなってんの、今。で、それはちょっと見てきていいって言われたんで、ちょっと行ってこよう。おうおう。そうそう、そこからね、パン君がね、登っていけるよっていうことなんだけど、カイ君も行けるね。僕がそこから行けないから。僕そこから行けないんですよ。その入り口に行きたいんですけど、僕ちょっとそこの階段使わないといけないんで、ちょっといいっすか。さあさあ行きましょう。そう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 。そっちから行かないとね。ちょっと待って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 階段、ちゃんと階段使って、おいで。この階段も古くなったな。若干怖いけど。若干怖いけど。まあでも、うん、なんか揺れたりはしてないわ。あー、ここですよ。ここですよ。うん。眺めよね。阿蘇の山を見てる。景色見るの好きだもんね、あんた。枝が折れたり葉っぱがあったりしますよ。まあ、危ないよ、カイ君。危ないよ。そんな、ようそんな断崖絶壁のところに座るね、あんた。まあ、猿だからね、落ちない自信があるんだろうけど。おーおお、いいね。おお、開けてくれたりして、おお。おお。え、どうなってる？ああ。すごい綺麗じゃない？プリンって書いてあって、すごい綺麗に残ってる。ちょ、中入ってみよう。よいしょ。暗っ。これ電気つくのかな？あ、つかない。電気つかないぞ、これ。もう確かにそうだよね。使わなくなったから、電気は通してないんだな。え、座って。座って。どっち向いて座ってんの？パチミリ。よし。そう、そこにね、パン君、プリンちゃんがいたんだよ。うん。で、こっち側にね、志村さんが座ってたんだね。カイ君ほら、なんかよくわかんないけど、これ置いてあるんだけど、どう？気持ち悪い？あ、ダメ、そんな、回さないでよ。じゃあ、ぬいぐるみってわかってる。むしらないで、毛をむしらないで、ちょうだい。いや、このアングル、すごい見覚えあるな、これ。すごい見覚えあるな。パン君の森にやってきました。イェイ。僕はね、だからそんな、出演者としてここに来たことはないですし、もう本当に入りとしても、撮影がスムーズに進むように、アシスタントみたいなことをしてたんですけど、すごいキョロキョロして。さあ、というわけで、なんかここでさ、志村園長も、パン君にね、お土産をいろいろ持ってきてくれたりしたわけですよ。なんで、カイ君が見たことがないやつを、ちょっとここでね、カイ君に見せてみようと思います。はい。で、もうこれもそうなんですけど、何？今すげえ流行ってんだよ。お客様にいただいたんですけど、この、プッシュポップ。プッシュポップどうすか？海君。
ね、ちょっとやっぱ怖いけど、この部屋が気になるのね。初めて来る場所だもんね、海軍ね。このプチプチみたいなやつ、プチプチみたいなやつをこうやって押していくんですよ。プチプチみたいな、プチプチをこうやって押していくんです。で、それがなんかちょっとポコッポコッってなって気持ちいい。だから無限プチプチみたいなことじゃないですか、きっと。ストレス解消的なやつ。はい、よし、じゃあ海軍にちょっと渡してみよう。海軍ほら、プッシュポップです。プッシュポップ、うん。してんじゃねえよ、してんじゃねえよ。そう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 、押し押し、そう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 、いいね、ノールック。ノールックですけど、だから叩くんじゃなくて、こうプチプチを押すんだって。じゃやってごらん、ポコって、ほら、プクポコっつったよ、ポコって。全然興味ねえ。全然興味ねえ。さあ、遊んで遊んで、はいはいはい。投げるんだけど、こっちみ、こっちみ、行くよ行くよ、ほいほいはいはい。いいね、プッシュポップ投げ、ほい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 。ほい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 。で、あとはこれも流行ってんだって、タイプ伸ばして音が鳴るんだって。どうやってやるの、行くよ。目しばしばしたね。こういうこと、あ、なるほどね。蛇腹が出てるじゃん、気持ちいい。気持ちいいです。目しばしばするやん。目そぶけないでよ、こっちね。ほら、引っ張ってごらん。はい、待って待って、そう、おいおい、どうどうよ、引っ張ったよ。なにこれっつって、気持ちよくなかった今ね。お気に召さないね。伸ばして、おい、どうすか。全然興味ねえ。全然興味ないやんけ。ねえ、遊んでよ。遊んでよ、ちょうだい。はい。こういうストレス解消グッズはね、まあ、ストレスがないっていうことで。いいっすか。じゃあさ、まあ、これ本当にね、僕の良くない性格なんですけど、せっかくね、ここに来たから、テレビでは絶対にできないことがしたいんですよ。脱いだりしませんよ。脱いだりしませんけど、絶対にできないことがしたい。というわけで、ね、禁断の、差し入れをいただいたんで、はい。ビッグカップおっぱいということで。お菓子なんですけど、これダメかな、ダメかな、これは。これ怒られるかな。でもだって、なんか自由に使っていいって言われたから、大丈夫だと思うんだけど。怒られるかしら。これやめといた方がいいと思う人。はい。コンプラを意識してるね。知らんけど。やめといた方がいいっすか、じゃあ。やめとこっか。結構ほら。どうすか。うえ。あらま。あらまあよ。ほら、もうこういうお菓子だもんだって。ね。そういうなんか色眼鏡でね、見るから、そう。心が汚れた人が見るとそう見えちゃうってさ、これは。ね。欲しい？欲しいね。いいよ。めっちゃ普通に食うやん。普通に食うね。うん。うん。ミルキーなお味。じゃあもうちょっと部屋探検してみるか。カイ君、これちょっと見てごらん、これ。カイ君、こっち見。いくよ。ベロが出てくるの、楽しかった。ウェイ、ウェイっつったよ。ウェイっつったけど。なんか、変なの敷いたんだけど、今。ねえ。こっちね。変なのいっぱいあるな。気持ち悪いね、はい。気持ち悪いね。気持ち悪いもいっぱいあるね。やめろって。気持ち悪いらしい。でもまあ、本当に園内にある場所なんで。いつかね、お客様にも見てもらえるような、ね、ツアーとかできたら面白いですね、こういうとこね。うん、やっぱり当時を知ってる方っていっぱいいると思うので。というわけで、懐かしい思いにしたりながら、パン君の森で、ちょっと遊んでみました。たまに来てみて、なんか原点を思い出すのもいいなって思ったりする、なんか感傷に浸ってしまう動画ですいません。しっかりと挨拶して終わりましょう。はい、じゃあ、バイバイ。